はい、皆さんどうもこんにちは、こんばんは、ゆうと申します。今回ですね、白猫プロジェクトの方をやっていきたいと思います。声は後付けなんで映像と合わないことがあるかもしれませんがご了承ください。レムが当たりました。リゼロ再びコラボしてるね。また無料ガチャ今やってる、毎日1回無料で引けるので皆さんもやってくださいね。レムの全体図ですね、これが。でアニメの描画がそのまま受け継がれている感じですね。じゃあスキル1を見ていきたいと思います。その前に、リーダースキルとかとりあえず見といてください。属性ダメージと軽減1本ずので前があって、アクションスキル1アルヒューマン、水ダメージで相手を氷結させる技ですね。味方に攻撃スキルダメージアップを与えることができます。回復もね、パーティー全体でできるのでサポートにもできます。で、スキル2が鉄球乱舞、防御無視の水属性ダメージを与える。分母振り回しますね。鬼化ですね。スキル1を長押しで発動、アルヒューマですね。で、鬼化することでいろいろ能力が上昇します。攻撃速度だったり攻撃だったり HP が1以下にならないのがいいところですね。45秒間って感じですかね。他にいろいろ属性いろいろありますね。絆っていうか親密度まで上げてないので、こんな感じで今伏せられていますが、ご了承ください。説明文を見といておいてください。遅れた説明、ゼロから始めましょう。武器スキルですね。スバルエディション、基本的にいい効果ばっかですね。これを最初にしておくっていう感じですかね。スキルとか基本的にはつけてないのでなしです。で、あれつけてます。キングゴリラとキングキメラですね。とりあえず攻撃パターンを見ていきたいと思います。まずは、通常攻撃ですね。こんな感じですね。全体的にリーチが長いんですよね。こんな感じで見た感じで分かる通り長いです。で、今この持ってる鉄球のですね、スバルエディションは、武器自体に、クラスチェンジ攻撃の仕方が変わるので結構クラスチェンジの効果を受けないのがちょっと大変ですね。でフリックの攻撃ですね。さっきですけど、でスキル攻撃のダメージ量ですね。こんな感じですね。あんまし火力は出ないですね。でもこれで気づいたことなんですが、どんどんダメージ量が増幅しているので、ブーストが立っているのが分かるんでしょうかね。どんどんダメージを与えるとどんどん徐々に攻撃力が上がっている、徐々にダメージが増えているのが分かるかと思います。いつまでやってもこんな感じですね。でスキルがチャージ攻撃ですね。これはチャージ攻撃は2段階での超ダメージになりますね。2段階攻撃で大体3段階はないと思ってるんじゃないでしょうかね。これは3段階はないです。でスキル1アルキューマ回復効果と、相手の凍結効果を与えるメッセージの技ですね。回復があるからサポートに転じやすいですね。他に周りのパーティーの攻撃もありますし、で2回目スキルの鉄球な防御無視の攻撃、水属性攻撃を与えるですね。結構攻撃範囲が広いので近くにいっぱい敵がいるとそうするのが相変わらずのスキル3、0から始めますよ。これで能力が上がります。移動速度、活動だったり
スキルを使うようで SP ショットがめちゃめちゃ激しい。強化状態で攻撃の入れたりと今してる感じですね。行きます。今のこの状態で940平均ですね。行きます。で連続攻撃していたら1200ですかね。で今スピードでお腹ですね。行きます。攻撃速度がめちゃめちゃ上がって攻撃力が結構上がります。通常攻撃を連打しているだけでも結構強いと思います。ハルヒューマンを単発でもハルヒューマンとかこの鉄球ランブルの2000の攻撃でハルカのために全強化の方ですね。オニカで0から始めましょうすると闇のヘレティックバーサーカーの暴走状態でほぼ同じような形が作れちゃうので元祖暴走状態に持ち出してる感じですけど基本的な攻撃はこんな感じですね。でオニカは45秒間オニカできる代わりに90秒間のクールダウンが入りますね。それをうまく考えてやらないと一気にやられてしまうなるべく速攻勝負を仕掛けていきたいキャラではありますね。攻撃的にはうまいことやって武器の名前からしてスバルの兄さんって絶対にこれスバル君やっちゃってるよね。スバルくんごめんねスバル君。今こんな感じで範囲攻撃に結構向いている感じではありますかね。ベテルギウスさん大好きだけどちょっと今は深夜なのであんまり叫んではいけないんですよね。こういう協力していくの今適当にやってる感じですけど彼と確かめたりとかそういうの移動が結構入るので結構これは使えそうですね。ザコンの非常にめちゃめちゃ乗ってる感じですね。あんまりタウンとか強化してないのでそれと火力はそこそこっていうような感じですかね。いやクリオンタリとか言うと結構タウンの強化がすごくて本当に追いつけないですからね今でリゼロとコラボが再び出てきてるのがなんか妙な感じやったけど2日目で当てたから2日目の単発無料で当てたから嬉しかった。しかもこれすごいこれも嬉しかった。なので結構今後使っていきそうなキャラにはなりそうですね。アルヒューム一気に火力を稼ぎたいならばアルヒュームは連続していいですかね。なるほど。クイーンプラン2のシエラ持ってるのであんまり火力は高くないですね。雑魚的処理って何ですかね。持ってる方今の僕のシエラって書いて通常攻撃で最大8000万とか出せちゃうのでなんか微妙な感じにちょっと言ってしまうと申し訳ないけどクリアですね。これで一旦終わります。この勝利まさに鬼がかっていたかと。協力バトルにやってきましたね。他の人もう一人いるのでこれを選ぶのは間違いですね。早すぎます。
多分1分もかかんないんじゃないでしょうかね。行きます。ルーンの量よ。本当に長い。で、自分が現れて逆。やる線路がない対戦の相手も一瞬で投げ払っていく。そこがすごいですね。んで、まあ、最終ボスっていうか、ボスですね。まあ、ボスの人が、これ、適当に攻撃している感じですかね。必殺技を一回も打っている。なんというこれ。で、今更お肉を使って終わるっていう。銀感謝する。止まりすぎてさすがにそれでは参考にならないので、一人でこの渚のアクティビティを行ってみたいと思います。はい、やってきました。渚のアクティビティ一人バージョン。最初は特急ラングで、周りに敵を削らせて、これはスキルが関係されているんですか。本当に攻撃範囲が広いので、結構攻撃はやりやすいです。ごとこんなものを高速で振り回すと思いますけど。スイカってことしか出てないんですけど、食べたいな。ルーンをある程度取って、このスイッチを押すと始まります。よいしょ。こんな感じで集まってきた敵も、通常攻撃で払ってしまうんでね。臭くなったらある程度スキル時間が短いので捕まれる判定も少なそうですね。これで片付いたんじゃないでしょうか。次のステージに行ってっていう感じですかね。ここも基本的にはあんまし変わらないですね。攻撃していったらまさかのクライアントが実況する。それわかんないでしょうけども、スピーかなり回復で、溜まったところで、溜まって鉄球乱舞ですね。この中に一気に無双できる。楽しいです。基本的にはそういうスキル連打とかそういうのをしていればなんとか突破できちゃうので、特にやることはないんじゃないでしょうかね。お見事です。でも感服しました。こんな感じで一人とも星13かな。13は余裕でいけるので、結構入手は難しいかもしれませんが、強いキャラにはなっていますね。ご視聴していただきありがとうございました。最後にレムちゃんの温泉ボイスをどうぞ。